授業も終わったし、森田先輩に続いてゴールデンコスモスを破ったのが効いているみたいですね。彼らのやり方に不満を抱いていた生徒も多かったようで、サイドゼロ人気が高まっています。うんうん、マリカちゃんも自由にガンプラを作れるようになったことだし、もっともっとガン、はい。チース、イオリンいる？います。あ、じゃあしょうがないかっているじゃん目の前に。あなたは？あ、噂のユイポンとサクライン。私ユイポン？サクライン？すみません二人とも、この子いっつもこうなんです。またまた、イオリンってばツンデレなんだから。で、はあ、本当に人の話を聞く。さすがイオリン愛してる。でさ、私、ああ、ギャルっぽくてもやっぱ当たり前っしょ。ガンプラたださ、ちょっと困ってんの。エアブラッシュとかいう変な、ちどうやら生徒会参加、エアブラッシュオブゼータのことのようですね。あいつら私のデコガンプラに文句ばっか言ってさ、道具とか使わせないようにしてくるんだよ。ひっどいと思わ。それは問題ね。自由に塗装もできないなんて。そうそう、ユイポン話が早い。あいつらやっつけちゃってほしいんだ。お、君がリーダーだよね。よろしく。頼む。なんだ君たちは。私らはサイド、いくつだっけ。サイドゼロよ。ヘアブラッシュオブゼータのリーダー、しろ。勝負勝負。随分と騒がしい。あ、セナ君。現生徒会副会長セナ大介。この人、最近生徒会にあだなす愚かなチームがあると聞くが、俺はこの後外せない会議が入っている。俗物の親を通じて政財界にまで顔が利き、学園の運営に圧力をかけているという噂。人にはそれぞれになすべき役目がある。白い、ここは任せてもいいか。あ、はい。この僕とエアブラッシュオブゼータにお任せください。必ず勝って。当然だ、それ以外の報告は必要ない。貴様が噂の転入生か。せいぜいあがいてみせるがいい。さあ行くぞサイトゼロ。僕の塗装技術の粋を詰め込んだスペシャル。はいはいはい、滑り込みセーフ。ともあれ、現在の生徒会派筆頭チームの一つエアーブラッシュオブゼータと学園改革派ファイ、果たして勝利はどちらの手に。リアル塗装派とデコ派の。学園の秩序と塗装を乱す奴は今ここで粛清してやる。今戦いの火蓋が切られました。実況は私シャクのリンコで最後までお送りいたしますよ。学園の秩序と塗装を乱す奴は今ここで粛清してやる。さあかかってこい。
開始だって。エアブラシオブゼータの勝利は揺るがないだ。なかなかのパーツが期待できそうなターゲットです。これは撃破しておきたいですね。やってやる。次のクエストもどんどん行きましょう。
に討伐することができるのか。やってやる。コンテナ破壊のクエストですね。機体強化にはやはりコンテナですよ。コンテナ塗装だけじゃなくバトルも得意なところ、このクエストで見せてあげるよ。しょぼい塗装のやねえ、このガンプラ白井くんが当たり前だろ、バトルでの視認性や。そっか、私ね、でもなんでだろう、今のつまらないってはあ、何言ってんだよ。テクニック的にはまだまだって感じだけどさ、君がそのやっぱり自分のガンプラは自分で塗らないとな。やっぱり乾杯だな。でも仕方なかった、生徒会の要求に応えるため、エアブラシオブゼータを潰されないためにはさ。私と一緒だったんですね。でも君らに負けたってことはもう関係ない。僕のガンプラを褒めてくれた君を信じるよ。白井くん、ただしそいつの塗装ブース使用だけは認めない。なんでよあんた。それとこれとは別だ、だいたい塗るだけ塗って片付けない、散らかしっぱなしで僕のガンプラまで買って。だって片付けとかだるいし、ピンクの皮絶対に許さない。いいじゃんいいじゃん。まさか原因が千夏ちゃんの方にあった。すみません、最初に。ううん、いおりちゃんのせいじゃないよ。私、力には力で対抗するだけじゃダメだよね。君は気づいてたんでしょ。それでもありがとう。私いろいろ考えて、もっとも、あ、これラメ入れると絶対可愛いよ。やめろ、やめてくれ。